ピッタだぜ。こんばんは。こんばんは。皆さんこんばんは。お久しぶりです。インスタライブやるのマージで久しぶりかもしれない。お久しぶりです。やっほー。あー、インスタライブって緊張するな。なんかすごい、さっきまでめちゃくちゃドキドキしてたんですけど。皆さんこんばんは。髪伸びました、めっちゃね。4月、あ、もう8ヶ月経ってるのかね。あの時はめちゃくちゃ短髪でしたけど、今はもうね、はい、すごくえね、すごくね、伸びて、はい。あ、氷河くんも見てる。お久しぶりです。あ、運営さんも見てるんですね。あ、流星くんも見てくれてる、ありがとう、ありがとうございます。くるっくるですね、頭ちょっとやばい。さっきちょっとメンバー車で寝ちゃったから後ろ寝癖みたいになってるけどね。確かにコーディーも懐かしいですね。めっちゃ一時期すごいいじられてたけどね。え、後ろ髪見せ、ちょっと恥ずかしいかな。あ、インライン初めて来た、ありがとう、ありがとうございます。ね、まあなんか最近ね、配信もできてなかったということなので、お疲れ様です、お疲れ様です。今ちょっと氷河くんからコメント来たんで、お疲れ様です。あ、インライン初めて、確かインライだってやってなかったもん、全然。ずっとあのキラリの方でしかやってなかったんでね。シューも入ってきた。やっほー、さっきぶりですね。これさ、お、これで、これできんのかな、できるのかな。お、来た、チェス、ウチェス、どうも、チャラチャラ担当です。まっすぐ担当です。よろしくお願いします。あれ、さっきさ、配信してなかったっけ。してたよ。そうだよね、ごめんね。え、逆にさ、うん、春とまさひろはね、来るって予定でだったけどね。え、そうだよね、来ないんだけど。え、これ来ないの。うん、あ、あ、マー君今入ってきた。来た。マー君、まさひろ来ないとね、話なんねんだから、こっちは。入ってきて。なんかね、今日、みんなで配信しようよってなったんだよね。そう、ちょっとね。そう。アロハがさ、するって言ったからさ、俺もさ、急遽さ、10分ぐらいだけど、したのよ、さっき。おい、お風呂上がったばかりで無理とか言ってるぞ。マー君。いいよ。上羅でもいいから早く参加して。しかもそこご飯じゃないんかい。お風呂なんだね。すぐお風呂入るからな。確かにね、マー君結構ね、今何してんの、出た、今お風呂って。絶対お風呂入んない、あいつ。マー君、春もさっき多分ワン入ってたんだよね。パック
多分入ってた。いいじゃん、パク中でいいじゃん。ん？なんでダメなの、パク中。パク中のパク 急に映るのおもろいな。いいのに。こないだ、マサと、それこそ、キラリ配信して、俺パックしながら2人で配信してマジ？る。うん。あの、すご。タイムのツアーのさ、大阪の時。ああ、やってたね。すっごい声聞こえてたよ。隣だったから。すっごい聞こえてたよ。ね、次の日言ってたもんね。いや、なんか誰かいんのかなと思って。隣がマー君だったのは知ってたの。マー君誰かと喋ってんのかなみたいな。ただ知ってた。そう、俺だった。全然眠れませんでした。え、すいませんでした。軽っ。さすがチャラチャラやん。え、これ、本当に来ないの？わかんない。だってさ、プラスボタン見てもいないよ。だってなんかめっちゃやるって感じだったよね。やるって感じだった。忘れてないんじゃない？俺、ちゃんとその時間に終わらせてきたのに。ありがとうございます。すいません。メイクいいね、今日。今日、ビジュいいね。や、そりゃ、アロハ様じゃないですか。髪染めた？染めて画ない面よ。越しでてか、染めてない？なんか濃くなってない？ここだからじゃない？こないだよりってこと？あ、ピンクシャンプーしてる。ピンクシャンプーって濃くなったりするの？なるよ。綺麗な色ですね。何分までやるって。何分までやる？だってアロ逆にハも。何分までやってほしい？だってアロハもこの後あれでしょ？フあ、ァンそう、クこラのブ後、でひらりに、そう、配信やするでしる。ょ？早くしてくれよ。あ、高橋君来た。高橋くん来た！へ高橋くん来た！い。へいへいへい。れー？なんか俺悪いじゃん、こんなさ、アロハのさ。いや、全然。いいなじゃに。さ、インスタライブって何話す？逆に。あ、こないだ一緒にご飯行ったねって話とか。ああ、なるほどね。最近あった話みたいな。だって最近さ、めっちゃ行って、あの、肉も食べに行ったでしょ、2行った人で。ね。2人？ 3 人か。高橋くんとか。ああ、行った。で、その後アロハが、週ちょっと今日、なんかいきなり電話来てさ、出た、そうね。何してんの？今からご飯行こうよって言って、2人でお寿司食べ行ってさ、だね。美味しかった。アロハからね、誘ってくることあんまないのよ。ね、初めてなんじゃない？逆いや、俺に。ね。からはめっちゃ誘って、あああ、るじゃあね。行こうって行くんだけど、アロハからわざわざ、そのプライベートの時に特にね、確かプに。ライベートでご飯行こうよってなかなかだよね。ないよね。確かに。ない。仕事終わりはめっちゃあるけどさ。仕事終わりは確かにね、そのままって感じはある。いや、違う、急に会いたくなっちゃったっす。会いたくなっちゃったっそす。んな可愛いアルファでした。全然来ないじゃん。ご飯食べた？ご飯食べてない。ご飯お食べて腹いっぱい。ない？出てね、もうだから。そうなんですね。すいません、なんか。いえ。まさかもう、もう食べる直前とかじゃないよね、別に。あ、違う違う違はい、う違う。ならよかった。絶対ハルとマサのせいや。ご飯どっか行ったよって。ご飯。みんなアロハのタイムのさ、ダンスソロパートあったじゃないですか。どうでしたか？どうでしたか？おお。首ブンブンってもうね。すごかったから。めっちゃ首、もう、その次の日とかやばかったもん。やっぱやばくなるんだ、あれ。ああ、みたいな。あ、そうなんだ。いや、結構ね、ハプニングとかもあったからね。あった。そう、なんか、その次の曲の時に服を脱がなきゃいけないみたいな、俺だけ。ああ、全はい。然脱げない。もうそれで、
もうそっから始まっちゃったりとか、あ、こっちで脱いだりとか、そう、結構あったね。しかもあの、うん、あの台の上からバク転したもんな。あー、うん、したした。あれす、俺あれできねえな、怖いな。なんで逆に簡単じゃない？あ、そうなんだ。だってその分さ、抱え込まなくていいじゃん。あー、後ろ向いてれば勝手に地面に足つくからさ。いや、マットないと怖いな。明日に？最初はね。あー、怖いね、あれすげえなと思う、あれ。ダメで、最初俺もマットで練習してたわ、うん、なんか、その武道場か、そういうなんかアクロバット練習できるところでマット下に引いて、なんか、畳をめちゃくちゃ重ねて、うーん、僕から練習してた。なんか逆にマジで来年はアクロバットやりたいね。ね、確かに。マジでスキューもさ、できるじゃん。うん、あなたもっとできるじゃない、実際。もっとやれるようになりたいわ、俺も。いや、けどできるじゃん。うん、まだ出してないものあるじゃん。出してないですね。うん、はい、そうね、来年もやりたいね。バンバン出していこう。はい、お願いします。歌いながら、歌いながら出していこう。歌いながらやばい。歌いながら、歌いながらはやばいよ。いや、見たいな。あ、ま、マサとハル来たよ。あれやって、あの、リクエストニョニョニョ、リクエストニョニョして、ハル早く。4人でやるのも久々なんじゃない、結構。いや、めちゃめちゃじゃない。そうだよね、だってさ、うん、今年やった？やってないんじゃない？やってないよね、多分。去年のさ、エビダン運動会の前ぐらいだよね。ああ、確かに。そう、絶対そう。だから入ってきてな。来ないやん、早く。待ってるよ。怪獣ご飯、怪獣ご飯、ご飯怪獣、ご飯怪獣。たかしくんはまだ見てるのかな。見てる。さっき、さっきぶりってね、言ってたからね。さっきぶりっすね。え、なにこれ、来るの、来ないの、これ。分からない、これ。で、あ、来た。遅いよ、あと5分。あ、そう。ある？スペシャルゲストです。お、おい、おい、遅いよ、ハル。あの、風呂入ってました。え、風呂入ってました。みんな風呂入ってんだ。みんな風呂じゃない。だから、ちょ、恥ずかしい。どうせゲームしてたんだろ、お前。恥ずかしい。どうせエペックスだろ。ゲームだろ。出ねえよ。あと風呂入ってたんだよ。この後は早くない、風呂入んの。え、そう。この後は、この後2時間エイペックスする予定あるから早くお風呂入った。ワンちゃんだってさ、ちょうどいいところで電波が終わった。あれ、うん、この、あの、この後2時間エイペックスするから早くお風呂入っていた。 あ、なるほどね。この後ね、この後ね、ランク、ランク、うん、ランクちょっとぶちかましてくるわ。もう、爆上げしてくる。マジで、かましてくるわ。え、エクイブル。さ、来年さ、ゆうきちゃんとさ、エペ配信とかすればいいじゃん。そうだよ。YouTube とか。ちょっとできたらいいっすね。あ、バーカって。やめてよ、マーク。え、じゃあ、春マジうまいんよ。あ、そうなんだ。そう。だ、マジ助かってる、いつも一緒にやる。だって、休日一本も家出ずゲームやってるんだ。よくさ、いけるね、それ。オフの日、周也くんに誘われても断ってエーペックスする男なんで。え、そうだよ、マジで。しかもさ、春がさ、周也くん服とか見に行きたいんだけどって言うくせに、俺が服見に行こうって言ったら、あー、ちょっとエーペックスじゃなくさ、いけない。ちょっと、そう、あの、アップデートとか溜まってるからさ、ごめんね。意味わかんないんだよな。確かにね。そう、いや、服はね、見に行きたいんだよ。でも、俺さあ、優柔不断だから決めれないからさ、どうせ。俺が決めてあげるじゃん。ああ。
だったらさ、もう、パッて買って、もう買ってきてもらう方がいいじゃん。俺行かなくていいやんってなっちゃうからさ。一緒に買ってきて。さすがにそれはあれだ。ただもう、じゃあもう、はい、これ買ってきてみたいになっちゃうからさ。ね、それ嫌でしょ？俺に最近頼りすぎ、もう。うわ。最近覚えたブランドはだって、春。最近覚えたブランドは、丸三角四角かな。え、それ、どこの発祥のブランドなの？これね、福岡かな。え？福岡。福岡なんだ。丸三角四角。俺のね、うん、俺のあの、スタプラの先輩グループの曲、まるまるパクっちゃった。俺の地元の先輩の曲、まるまるパクっちゃった。やめてもらっていい？いや、ごめん、ちょっと小顔効果やりたくてさ。で、俺もやりたいんだけどさ、全然、あれ？できないんだけど。これはできんだけど。ちょっとさ、お腹すいたからもう抜けていい？ダメ。お腹すいたからもう抜けていいかな。あと4分、あと4分、あと4分。もうさ、マサも全然来ないやん。すっご。うわ、すっご。そうやん。なんかないかな。いや、お腹すいた、マジで。ちょっと俺もマジでお腹すいた、もう。今日何食べんの？今日何も決めてないけど、ラーメンとかにしようかなと思って。怪奇現象やん。春消した？春消した今。俺なんかそういう能力使っちゃった今。どうだった？彼。ちょっと怖いんだけど。何があった？すごっ。どういうこと？どういうこと？どういうこと？うわ、あいつ抜きやがった。これさ、4人できるよね。声も聞こえなくなったんだけど。怖い。なに、声聞こえないって。みんな声聞こえる？俺聞こえない。あ、来た。シューは来たけどさ、聞こえる？聞こえるよ。あ、よかった。聞こえるよね、シューヤ君。聞こえる。あ、よかった。なんかエフェクト選んだならどっか行った。どっか行った。もうマサ終わっちゃうって。マサ。あいつが一番自由人だからな。マー君、あ、ご飯食ってる。はい、ある。シューもエペやろうよ。だから俺買うんだよ。ねえ、ハル。PS5 買うの。PS5？ まあ、プレステ5 ね。じゃあ、やっと俺と同じ土台になってるんだね。そう、だから、買って一緒に。一緒にやろうって言うから、買って一緒にやろうと思って。まあだから、一旦俺と同じぐらいのレベルになるまでやってあげないけどね。でもだって、俺あれだよ。俺、フォートナイトやってるから結構多分いけるぜ。あ、ね、建築とかできないからね。残ってるもんね。うん。絶対いけるよ、じゃあ。すごいな。やっぱ自由だな、AB 型だから。じゃあ、たかしくんね。バイバーイ。バイバーイ。おい、高松。もう。あ、来た。はる。うん？はる、今何時？もう。でも今でも8時18分とかじゃない？見えてない、今腕。遅いよ、お前。やっと来たじゃん。うわ。
あやってるわこの人。絶対そいいな。もうめちゃめちゃゆっくりお風呂入ってたわ。なんでやねん、8時からって言ってたじゃん。いや俺9時から配信する予定だと。あ、そうなの。そう、申し訳ねえ申し訳ねえ。でも冗談かと思ってたよね、その入るやつは。なんか聞いててさ、全然そのつもりじゃなかったわ。あ、本当に。うん、俺とアロン冗談通じないからさ。うん、まっすぐだしね。そう、俺はまっすぐだし、すぐし、こいつはチャラチャラ感じるから。え、チャラチャラはなんで通信だろうね。え、ごめんごめん、どうぞどうぞ。何、なんで4人集まってんの。アロハがなんか、そう、いいの、お邪魔して。いいよ別に。最後じゃん、最後だって。2023年ね。そう、多分今年最後の配信になると思うから。そうだよ。そう、とも決まったわけだし。うん、ちょっとマークが。俺さ、コメントが見えれないんだけど。なんで。いや、俺めっちゃ見えてるよ。俺コメント見えてるよ。俺見えないわ。なんで進まない。調子悪い。マチャのエフェクト可愛いって言われてる。うん、可愛い。一番漏れてるでしょ。それはそうだろう。目尻と唇の色一緒なんだ。なんかさ、俺らでさ、この間ご飯食べてる時にさ、うん、なんか結構4人でさ、ご飯食べる時とかあるじゃん。あるね。仕事終わりとかさ、うん、なんか4人で鍋したりとかさ、うん、なんかその、話してる内容が面白いから、これを撮って、なんか YouTube 載せて編集したら面白いねって話になったじゃん。あ、う、あ、ん。ちょっと2024年そういうのできたら、確かにおもろい ね。やりたい。うわ、鍋食いた今。お腹空いたんだけど俺。ちょっとな、マジ腹減った。お腹空いてる。夕飯食べてないんだけど俺。俺も食べてない。俺も。どうしよう。お腹空いたから。もう終わりしようぜ。たらもうさ、あと8分。じゃあ。あと3分しよう。あと8分。あと8分お願いします。お願いします。あるどうする？じゃあ、エーペックスしてくれるならいいよ。今日？うん。いいよ。絶対やんないよ。絶対やんない。アロハ絶対やんない。違うんだよ、俺さ、ハルとやったらさ、そのハルとさ、同じレベルの位の人と戦うことになるのね。あ、だから要は、強いわけよ、相手が。うん、だから俺は初心者なのね。あ、そうなの。そう、こうやって一緒にさ、うん、ハルと同じところに降りても俺一瞬で箱になるね。そう、あの、そう、体力がゼロになったら、もう負けちゃったら箱になるのよ。うん、じゃあ、あのついてきてって言った瞬間箱になってることとか全然あるから。これ俺やるねみたいな。そうだからいつも絶対ローサより上手い自信あるんだけど。いやどうかな。確かにフォトナやってるから。確かにエイムはね。そうだよ、フォトナやってんだもん。だってエイムはねいいかもしれないけど。ちょっと待って、すいません。ご飯担当も多分飽きてますこれ。ね、ご飯さん。おい、ゲーム分かんないから、ゲームが。あ、そうか、ごめんね。いや、でもマサって本当にすごいよね。え、俺が今まで会ってきた人の結構トップ3に入る自由人だよ。すごい。あれ、それ褒め言葉でしょ。褒めてる。俺さ、マー君のさ配信ってどんな感じなのか超見たいんだよね。え、俺の配信マジで超おもろいよ。そう、ちなみにさ、どこがおもろいんすか。もうね、爆笑の嵐。珍しいやん。珍しいでしょ。うん、この後9時からするから。え、
逆にアロハとハルはどんななの？どんななんだろうね。おいハル、お前寝てんだろお前。エペできないよ。ハル寝てる。ハルが静止画になってる。あ、起きた起きた起きた。ね、俺どんな配信してる？いつも。なんか自分じゃ分かんないんだよね。なんかコメントに返して、うん、なんかそっから膨らますみたいな感じかも。そう。でも俺俺はなんかいろんな、この間さ、タイムのことあったじゃん。うん。で、セブンイレの歌のエールが出てとか。ああね、エールね、超良かったっす。なんかそう、なんか出来事の裏話とかめっちゃ結構話すかも。こういうことがありましたとか、ね、今日もなんか、裏話か。ハムゴがすごい俺らの中で流行ったとか。出た。熱いね。熱いね。なんだって。春は？スタンプボテ大会する。春くんはどういう話すんの？春聞かれてるよ。配信で。うん。俺は みんなに向かって自信を持ってって言ってる。お前 MC じゃねえかよ。で俺の配信何してんだろう、知らないわ。なんかマー君ずっとロードしてんだけど、ね、リロードしてるわ。マー君リロードしてる。ソフトガンの色でリロードしてる。リロードしてる。あら、シュエ君かわいいね。犬になっちゃって。あら、恥ずかしくて外したの。あらね、あら、かわいいね。なんと、え、それピンク髪は、ピンク髪はどうやって染めたの？それ、よく ずっと保ってんね、色。どうやってやってんの？大丈夫？きつくない？あ、海に入ったの。あららら。また出た。あ、すごいね。楽しいね、エフェクトね。エフェクトいっぱいあるから楽しいね。え？たぶん終わったな。あの人終わったな。え、やめろやめろ、その、すごくない？その口の中になんか、やめろやめろ、酔っちゃう酔っちゃう。え、すごい。これ恥ずかしい。よし、ハル。もう抜けようぜ。あと2分、アロハの好きにしてあげる。じゃあね、バイバイ。じゃあね、バイバイ。さよなら、ありがとうございました。バイバイ。すみません、失礼しました。お邪魔しました。ああ。一人になってしまった。なてなわけで、まあ、久々に4人集まったわけなんですけど。どうでしたか？この後ね。一応、僕のファンクラブの方で配信しようと思います。うん。なんか、振り返りたいね。2000、なんでだっけ。23だよね。2023年。何があったとか、こういうことあったね、とか。あ、みんなと話せたらなって。なんか、一人で、喋るのはすごい悲しいな。あ、じゃあアロの助手席、アロの助手席で、あ、アーカイブ残します。はい、多分結構いつもより早めの時間でやってるから、多分だいぶなんかすごいの出た。はい、あの、残しますんでね、今日まだ仕事だよっていう人もいると思いますのでね、神々だね、今日も調子終わりですということで、ほなバイバーイ。